で書く日記リッスンケアフリー11月25日土曜日、リッスンケアフリー声で書く日記57個目のエピソードになります。札幌は雪が降りました。ドカンと降りましたね。15センチぐらい積もって路面が凍結して、今日は夕方の散歩はつるつる滑って大変でしたけれども、本格的に冬がやってきました。そんなわけで、この2日間24日25日はポッドキャストと東一郎くんの散歩だけをやっていたと、そんな感じなんですが、今数えてみたらポッドキャストは24日に4本25日に4本何やってんだと思われちゃうかもしれませんが、1分未満の初めの一声、これの氷点下の世界マイナス4度の朝ね、これはもうほぼ毎日、まあ、2日に一遍と思ってるんですが、なぜか毎日になっちゃいました。それからあとは ING ですね。やっぱ金曜土曜はいろいろあるんです、あの定期のやつが。金曜日はあのING を出すと、週刊 ING。 それからあと、これはあのメンバー限定なんですが、スタンド FM のね、深掘りライブっていうのを金曜日やってる。それから土曜の朝に公開ダラダライブをやってる。これも定例なんですよね。なのでその定例のやつが相次いだということと、あとはちょっと最近映画と本のやつを少しちょっと思い出しちゃったものがあったので、まあ思い出しついでに思い出した時にやっとけっていうことで、本の紹介、プライベートゲイライフ、それから今日映画の紹介、オータムインニューヨーク、リチャードギアね、これをちょっと話してしまったので増えちゃったということなんですけれども、定例のやつにさらに増えた。でついでにあのリスントゥーポッドキャスト with ネイバーズですね、例のネイバーズもちょっとやったんですね。でこれはなんでネイバーズをやったかというと、なんかこうだんだん鮮度が失われちゃうのが嫌だなということで、もうこれはもう不定期でやろうと決めたのでね、まあそれでやっちゃいましたということで、なぜか8本もで、これが9本目になっちゃいますけどね、ポッドキャストばっかりやってるということで、まあ半分趣味でやってるんですけど、半分こう、真剣にやってるところもありまして、お聞きづらいところもたくさんあるかと思いますし、そんなにアップされたら聞けねえよと思ってる人もいるし、まあ最初から聞いてないよって人もね結構多いかと思うんですが、まあそれがポッドキャスト絡みの話。まああとはやっぱりちょっと雪ですね。雪、とにかく寒くなった、一気に寒くなったということで、まあそういう意味では氷点下の世界に突入ということと、その一方でね、東一郎くんがちょっと浴場が収まらないということで、まあ浴場と氷点下の間でなかなかこう、なんだろう、なんとなく落ち着かない中、まあストレス解消ではないですけれども、ポッドキャストをやることでバランスをとってるみたいな、よくわからない話ですけれども、そんな感じになっています。で今11月25日土曜日の夜の9時半ですね。今ちょうど映画のお葬式をが始まりましたね。伊丹十三さんの最初の監督作品お葬式、これもね、なかなかこういう映画は衝撃的でしたね、当時出てきた時はね。でそれをちょっと見ながら、リスンケアフリー声で書く日記を話してるんですけどね、これも今は字幕が出るんで、音声消音にしてこう字幕と映像をちょっとチラチラ見ながらこう喋ってるというね、ながら収録をやってます。で東一郎くんはさっきまでオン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 泣いてたんですが、ちょっと一緒にソファーで寝てあげたら落ち着いたみたいで、今、映画を見ながらソファーで寝ちゃいましたね。テレビつけると結構ね、なぜか寝るんですよね、この子はね。で今すやすやと寝始めたっていうことで、ちょっと、まあ、静かになったので、リスンケアフリー今日が定例日ですのでね、2日に1回なので、
録音してしまえということで今喋ってると、まあそんな今日この頃です。あとはそうですね、何話そうかな。まあリス周りでそのね京都オフ会があったようで、実はちょっと音声長そうなんであまり聞けてないんですが、あの文字の方ではちょっとつらーっと読ませていただいて、あのいいですね、こういろんな形でいろんな、交流と、あとはいろんなリスン周りの次のステップをめぐって皆さんいろんなことをこう前向きに考えてる感じが伝わってきてね、いいですね、こういうこうビビッドな感じで伝わってくるのはとてもいいななんて思ってます。まあそれからそうですね、11月も終わりかけちゃって、困ったなと、あと5日で11月も終わっちゃうなということで、明日が日曜日でね、12月入っちゃいますね、あっという間ですね。リッスンも4ヶ月ホスティング始まって経ってしまうということで、やっぱり3ヶ月1つサイクルですね、またちょっと次のステップにこう進んでる感じがして、まあこの先あのすぐつい先のこと考えちゃうんですが、3ヶ月後ですよね、1月2月3月頃にはどうなってんのかなっていう、あ違う、その前にあれか、そうですね、11月2月2月ぐらいか、まあ札幌はずっと雪に閉ざされて氷点下の世界が続くわけですが、まあそんな中で、1日5時間の散歩をしているということなんですが、まあオンラインの世界がね、やっぱりこう変化があるっていうのはいいですね。やっぱりちょっと1ヶ月後2ヶ月後3ヶ月後どんな世界になってんのかなっていうのをいろいろとこう妄想してたりします。やっぱりこう声日記ホスティングが始まって、声日記が始まってちょっとまあ小さなワンサイクルがね、やっぱり一回りした感じがするので、やっぱ次の展開がまたこう新しい展開がねちょっとこう出てくんのかなと思いながら、ね、何かが見えてるわけじゃないんですけれども、いろいろといろんな可能性だけはちょっと考えるんですけどね。まあいずれにしてもその1日が短すぎて、最近はもうあっという間に1日終わっちゃうんですよね、困ったことにね、気がつけば夕方夜になっちゃうと、でその日のうちにやりたいと思ってたことの半分ぐらいしかできないんですよね。まあそんなにせかせかといろんなことをやろうと思ってるわけではないんですけども、まあのんびりとやってるんですが、やっぱりこういろいろ思いついて、これもあれもこれも今日はこれやろうこれやろうと思ってるんですが、一日が終わるとだいたい半分ぐらいの達成率というね、で残り半分はまた明日に持ち越しという形になるんですが、すやすや寝ていた東一郎くん、またなんか始めたぞとこいつはいうことで、俺を置き去りにして何やってんだということで、起き出してこっちを見てます。お前は何やってんだ、ソファーから降りてこっちに寄ってくんのかな、もう相当眠たいんだろお前と一郎、ねんねしてなさい、ねんねということで、最後はまた東一郎くんの遠吠えが入るかな入らないかな、ちょっと落ち着かないですねやっぱりね。まあ雪が降って興奮したのと、あとやっぱりちょっと浴場してるのがまだ収まらない感じで、なんか寂しいんでしょうね、人肌恋しいというか、はい、ああ来た来た来た、東一郎よりこうちゃんだ、はい、撫でてくれと言ってやってきました、東一郎くん、お前も喋るか東一郎ね。まあこんな生活をしているということで、リスンケアフリー11月25日今日も一日が過ぎてゆく真っ白な
雪の中お散歩に明け暮れて、ポッドキャストに明け暮れて、そして今日も一日が過ぎていく。明日は朝、多分午前中昼ぐらいまでにね、始めるラジオキャンパスサンデーっていうのをね、配信することになってるんで、定例作りすぎだろうって気もするんですが、ただこれがないとやっぱりペースが取れないというね、面白いですね。ということで、それはちょっといろいろね、楽しみなんですね、私自身はね。聞く方はね、ポコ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 こう質の悪いポッドキャスト上げやがって、もう聞かねえよとか思ってる人もいるかもしれませんが、それはさておき、続けたいと思います。そんなわけで、トイチロ君が寂しがってやってきたので、また一緒に寝てあげようかなと思っています。皆さん、本州はまだあれですかね、雪降る気配はないのかな。とにかく札幌はもう雪だらけということで、明日も朝から、雪の中散歩。ではまた。